ってからの撮影をお願いします。まもなく信号が変わります。ゆっくりと前の方に続いてお進みください。前の方に続いて立ち止まることなく順調よくお進みください。立ち止まって写真を撮っている皆さん、重ねてお願いします。ご覧の通り、項目の入り口付近は横断を終えた歩行者の皆さんと横断待ちの歩行者の皆さんで大変混雑しています。立ち止まって写真を撮ると思わぬご遠慮ください。立ち止まらずに前へお進みください。これ以上の混雑を避けるため、警察官の整理誘導にご協力をお願いします。センター街付近をご通行中の皆さんにお知らせします。センター街は左側相互通行です。センター街中央で立ち止まり写真撮影をしますと混雑の原因となります。混雑を避けるため、仮装している皆さんは写真撮影を歩きながらのスマートフォンの操作は大変危険となります。皆さん立ち止まらないでください。進んでください。皆さんのあたりも大勢の方が続いています。ご通行中の皆さん、前の方に続いて順調よくお進みください。皆さんのあたりも大勢の方が続いています。
混雑しております。恐れ入ります。センター街大変混雑しておりますので。
危ないですから速やかに歩道に上がってください。井の頭通りは通常通り車が通過します。危ないですから速やかに歩道に上がってください。先ご通行中の皆さんにお願いします。井の頭通りは大勢の方で混み合っています。
立ち止まることなくゆっくりと前へと進んでお進みください。歩道にご用意ください。茨城公園は運動通り車が通過します。青信号に変わりましても
慌てずゆっくりと進んでください。自転車に乗っている方は押して歩いてください。自転車に乗っている方は押して歩いてください。このように混み合った中で自転車に乗りますと思わぬ事故やトラブルの原因となります。自転車は押して歩いてください。横断歩道を渡り終えた方にお願いします。皆さんの後からも大勢の方が続いています。立ち止まらずそれぞれの方向へお進みください。まもなく歩行者信号が赤信号に変わります。無理な横断はおやめください。ご通行中の歩行者の皆さんにお願いします。車道を横断するときは横断歩道を利用してください。車道を横断するときは横断歩道を利用してください。車道は通常通り車が通っているため、車道を横断するときは横断歩道を利用してください。ご協力お願いします。No, we don't have.
ゆっくりとお進みください。合わせずゆっくりとお進みください。このような中で前の方をお進みしてください。
移動お願いいたします。多くの方が利用します。他の方に向かって、お座り、お回りトラブルの原因となります。